練してたら6分の部分で設定やってみるよ。じゃあやってみましょうか。もう6人増えましたか。わかりました。じゃあ、あの沼津をテーマにしたロックンロール沼津してみてください。
ございます。そういえばあれですね、まさきくんが今まあ28だっけ、あれですね、高校生の時にこの中見せでうちらがこの曲をやっていて、なんか衝撃を覚えたっていうふうな。この曲好きなんですけど、リガ君がどう思うか分かんないけど、ただの曲なんて言われてそう、僕らはね、あの時ね、さらってやってたんですよね。ほら、沼津らしいとこでやりたかったっていうのがあって、あれ動画ね、実はあんま残ってなくて、そう、ちょっと失敗してね、動画残せなかったんですけど、あれが人の記憶に残ってたってすげえなとか思って、ギター弾きてんのこれで、ね、加入しちゃったんだよねあの、ミモリの毒牙にかかってしまったという店間違えないじゃないあの、スミさんに言われると妙に説得力あるんで怖いですよ。いや、僕は何も人に人生の道しるべを与えなくてはいけないっていう、それダメですか。自分なんかもう道しるべ自体がないですからね。じゃあどうしましょう。